同じ身長のメッシに近づくため、あるトレーニングを取り入れていた。そのトレーニングがこちらです。さっきのこれも、いや難しいやけど、これどこ鍛えてるのこれ。はい、こちらその名も脱力トレーニング。さあ亀梨さん、はい、こちらどんな効果があるのか分かりますか。なんかあれじゃないですか、逃がす、パワー、力をこう逃がさせるとか、そのぶつかった時の衝撃とか、とかを、なるほど、目をつぶってるのがポイントなんですね。猪木さんの風車の理論みたいなもんね。さあそれではトレーニングの効果について長友選手に説明していただきましょう。体が本当にもうとろとろ溶けてるような意識をするんだけど、まず例えば筋肉が一つ一つこう本当に溶けてるような、柔らかくもう本当にとろとろしてるような、腰の筋肉、腹筋も含め、胸の筋肉も含め、全部がこう揺れてて脱力してるっていうのを脳から指令があって、意識として体にこうね、思い込ませるっていうところで、はい、このトレーニングによって意識的に体の力を抜くようにする。そして脱力をコントロールできると、あるプレーが可能になるという。ドリブルで相手を抜いたりして前に入りましたと、はい、でこの時に固めるような手、体を脱力させることによって相手が押すでしょ、そのパワーを使って前に行くんだよ。これでもやっぱりメッシの理論だよ。そのメッシの動きがこちら。ディフェンダーに挟まれながらも前に出るドリブル。その秘密は、体に力を入れて対抗するのではなく、当たる直前脱力することで相手の力を利用していることだという。進化間違いなく知ってますね、うん。まあ、自分としても今年30歳になるんで、体のメンテナンスというのを、ね、大事にしていかないといけないからね。で、まあ、あの怪我が多い時期もあったから、うん、そこでやっぱりいろんなものも学んでね、うん、まあ、ここにたどり着いてるっていう感じだね。